私のフラフープは、記憶はよ。会場では大盛況だったのに、子供がいるのに危ないだろって無関係な人がインターネットで炎上させるわよ。さあ、というか、足場の方のフラフープがケースからずれてきたスマホみたいに斜めってて抜けない。どういう仕組みで燃えてるのか知らんが、とっとと消さないと芝生に本当に燃え移るんじゃないか。そういう時のための深夜化応答ミサイル。暑いよね。私 RX8 が納車されたんだけど、市街地だと普通に走ってても水温計が100度を示すよ。オーバーヒート寸前じゃねえか。そういう意味じゃこっちなんか完全アウトだけど、昔の機械ってさ、テレビみたいに叩くと治るんだよ。ほら、温度下がったでしょ。それでもまだ高えよ。ならダメ押しのもう一発。どうだ、不正車検みたいなパスのさせ方するんじゃねえ。火のないところに煙は立たぬって、これ見て同じこと言えんの？それが通用したら、こじつけで他社を落とし入れ放題なんだぜ。変更報道というか完全に嘘の記事を広告に使ってでも大統領になろうとするってマジなのですか。言うて日本でも事件のもみ消しとか起こりまくりだもんな。ちなみにこれは、スマホ見ながら通勤してる人が意味のない炎上ネタに怒りを爆発させた瞬間の花火。通勤電車って世界屈指のクソ乗り物だよなと。人身事故で遅延してうざいしな。飛び込み自殺とバーベキュー中の水没死の時だけ死んだのに世間が叩いてくるってま。奥闇がいるのは熱い中自体の収集に努めた人たちの方だぜ。ところであの日は何？タバコの不始末？違うようだぜ。電気がショートする音がする。あ。まあでも、タバコって火も煙も立つし、わお。もしかして、こっちも電気か何かのショートですか？深夜にこれ見たら火の玉だとしか思えんよな。これをタバコ禁止運動用のデマ記事に使おう。おい、